お元気ですか？僕趣味です。今回は函館小島県伝承の味イギリス風カレーを食べていきたいと思います。イギリス風カレーですからね、食べたこともね、聞いたこともありません。一体どんな味なのか調べてみたいと思います。それでは早速ね、皿によそって食べていきたいと思います。はい、食べてみたいと思います。イギリス風カレーでございます。一体どんなお味がするのかね、拝見でございます。では早速ね、食べてみたいと思いますが、この容器もね変えてみました。今までね、四角い皿だったんですけど、今度ね、丸い皿に変えてみました。ではいただきたいと思います。味の方は前にあった函館カレーのねシーフードカレーと全くね変わんないです、辛さもそんなないですね。はい、もうちょっと食べてみたいと思います。これやっぱりこれがね牛肉ですね。はい、もうレトルトカレーっては結構ね具が結構大きめのねカレーとなっております。まあイギリスカレーですからね、私もねあんまり食べてないんでね、本場のねイギリスカレーってどんな味なのかはね、ちょっとねわかんないですね。まあイギリスカレーね、まあ英国カレーですかね、ちょっとねわからないですけどね。でもね結構ね味の方はねカレーにしてはまろやかなお味でございます。でよかったらですね、こちらの小島県のね、イギリスカレーね食べてみてはいかがでしょうか。伝承の味でございます。またね、気になるね、レトルトカレーやカップラーメンをありましたらまた食べていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録するかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。